ってじゃあ何なのっていうところも自分で決めとかないといけないんです。人徳で言ったら本田宗一郎がむちゃくちゃやった話じゃないですか。もう暴力社長やったらしいですね。お前スパナとかになるんですけど、めちゃくちゃおっさんやったらしいですよ。話聞くと。けれどもこの人のこの天才的な技術というのに広まるべきだって思うセコンドですよね。ナンバー2がいたおかげで大きい会社になったんですね。それは自分の内容力を持ってた方に影響力を与えれる力を持ってたんじゃないでしょうか。もしかしたら期限とか決めてない人だったかもしれませんが、いつか作れたらいいわっていう人だったかもしれません。ここからですね、ちょっともう少し具体的なお話ですね。経営資源の棚卸しっていう言葉はよくね、ビジネスセミナーとか企業セミナーでよく使うんですけど、自分や自分の周りの人たちの技術、ノウハウをまず書き出しましょう。自分の強みは何なのか、自分の気づいていない人脈や宣伝に使うものは何なのか、自分では思いも使わないところ、ね、俺こんな経験あるけど、それは全然ビジネスとか役立たへんなって思っているものが人からしたら、お前そういう経験あるやん、そういう能力あるやんっていうことがあるかもしれないので、まずはこれ書き出す必要があるんですけれども、一人の人でも味方っていうのは必ずしも社員従業員だけじゃないと僕は思うんですね。兄弟も親も、ね、配偶者も友達もみんながスタッフ